にちは、便利屋ハッピーの片野星です。8月2日月曜日午後2時38分でございます。羽生市を走っております。埼玉県羽生市ですね。県道32号線でございます。先ほど羽生市アパートに住むお客様より、退去に伴う不要品のお一人にお伺いさせていただきました。本日も便利屋ハッピーのご利用誠にありがとうございます。この後ちょっと東松山方面に向かうところでございます。気温はちょっと暑くなっております。逆側からの撮ってると思います。しばらく前ですね。だいぶ先ほどの125号線の、倉庫が立つみたいですね。でっかい大きな倉庫、クレーンが、大きなクレーンが5機6機あります。33度でございます。夜中降水確率高くなってますね。 50%、60% です。ちょっとまあ局所的に場所によって急な雨っていうのもあるかもしれないですね。ちょっと不安定な空模様感じがしますので、埼玉県の32号線のご案内をしております。今日はあまり通らない道を
ベリー、まあ、今右側にも散り始めてますね。先ほどもあの羽生の現場のところ隣の一軒家の垣根の垣根越しに、まあ、ピンクのサルスベリーの小さい花びらがパラパラパラと風に揺られて花吹雪になってましたね。まあ、桜の散り際の花吹雪を思わせるような感じで、少し情緒に綺麗な感じでしたね。サルスベリーの花吹雪もちょっと、まあ、まあまだところによってはまだずっとしばらく咲くんだと思う、咲いてるんだと思うんですけど、まあ、散ってしまう木もあって、まあ、季節の移ろいを感じさせてくれますね。まあ、この暑い夏の最中でも、まあ、そういう花々、木々の花々、季節と日によって、まあ、いろんな綺麗な花々が見せてくれますけれども、まあ、8月始まったばっかりって、まあ、夏の風物詩、まあ、コロナの感染者も増えてますけど、まあ、今年も暑い中で、まあ、どんな夏になるのかっていうところで、自体宣言発令されてしまったんで、もう行けないっていうのがありますね。出かけられない、出かけちゃダメムードが、旅行できないかなっていうのは寂しい限りですね。あ、プラムサイドセブン看板が目立ちました。ガンプラを扱っています。県道32号線大野寿司街、はい、ちょうど全部かどうか、ちょっとまあ突き当たりが、終点ですかね。それともっと続くかもしれないですね。ちょっと雲多くなってきましたね。だいぶちょっと青空があまり見えなくなってきちゃいました。大野寿司川里支所、広田付近ですね。まあ、結構この人形、お人形とか有名ですけど、この辺も作ってるとこあるかな、あるんですかね。川里、旧川里村なんですかね。川里合併されたのかなと思うんですけど、だいぶ昔ですけど、ちょっと詳しくないんで間違ってたらすいません。川里支所前、支所だって昔その役場だったんですかね。今も鴻巣の支所として、活用されていると思うんですけど、もう10分になりますかね。左右伸びる県道が32号線であればなんですけど、どちらにしてもそんなに長く取れないのがありますので、はい、田んぼが広がって空もだいぶ見渡せるような場所に来ましたね。見晴らしが良くなりました。まあ、こういう広々とした景色堪能できるところはいいですね。私も好きですね。
32号線、右77号線ということで、では、ここで、クス、鴻巣市、クス、ここで終了させていただきます。最後までご覧いただきまして、誠にありがとうございます。失礼します。